あ、電波が少し悪いね。はい、じゃあダニさん自己紹介お願いします。はい。こんにちは。こんにちは。本日は面接のチャンスいただき誠にありがとうございます。はじめまして。私の名前はダニアントです。ダニと呼んでください。今年22歳になりました。私はインドネシアのリアウから来ました。リアウはシンガポールとメレディアの近くにあります。リアウはとても暑い街です。私の家族は7人います。両親と2人の兄と2人の姉と私がいます。でも、両親と一人の兄がもう亡くなりました。私の趣味は鷹をすることです。仕事の経験は船で利用をしました。それから、ふるさとにいるときは1年間ぐらい船の設計をやったことがあります。私の長所は元気で体が丈夫で早く仲良くできて正直な人です。日本へ行く目的は日本で働いて日本人の働き方を学んでたくさんお金を貯金したいと思います。私はインドネシアに帰ってから店と喫茶店を建てて牛を飼いたいと思います。もし犬種の合格者になったらメレと順番の通りに仕事をします。早くて正しく仕事をします。8時間以上働くことができます。自分でチームでも働くことができます。どんな仕事でも一生懸命頑張ります。私にチャンスをお願いします。以上です。どうぞよろしくお願いいたします。なので、正直に日本に来ることに対して不安なことや心配なことを教えてください。だけど日本語が不安ですはなしでお願いします。わかりますかね？皆さんわかりましたか？はい、わかります。はい、わかりました。はい、わかりました。一人ずつ聞いていきましょうか。はい。はい、では1番のリアディさん。はい。のダニさん、どうですか？はい。私は心配なことは自信があります。なぜなら私は少し怖いです。はい、わかりました。自信ですね。はい。どうし、どうしますか。今までの人生で一番嬉しかったことを一つ教えてください。皆さんわかりましたか？はい、わかりました。2番のダニさん、どうぞ。はい。嬉しかったは、新しい友達に会います。それから、家族に食べ物。もう一度。はい、です。もう一度言ってください。あ、はい。嬉しかった、嬉しいことがあったは、新しい友達に会います。それから、家族は一緒に食べます。
はい、以上です。では2番のダニさん。あ、マイクをオンにしてください。すみません、旦那様。私は質問してもいいですか？あ、お願いします。どうぞ。はい、失礼いたします。旦那様は趣味は何ですか？犬と遊ぶことです。犬。あ、すみません、お様。犬、わかりますかね。あ、すみません、お様、わかりません。犬、わかりますか。犬。あ、すみません、お様。動物です。はい、わかりました。はい。すみません、たくさま。他に質問してもいいですか？はい、どうぞ。はい、アパートからアイスさんまで、どのぐらい時間がありますか？もちろんいます。どのぐらいかかりますか？15分ぐらいで、15分以内のところを探しています、今。はい、わかりました。他に質問してもいいですか？はい、どうぞ。佐藤様、インドネシアの食べ物を食べたことがありますか？多分あると思います。日本にも、インドネシアの料理を食べれるところが日本にもあって、はい、そこで食べたことがあります。おいしい。はい、私は一番インドネシアの食べ物を作ることができますから、佐藤様と一緒に食べませんか？楽しみにしておきます。はい、はい、どうもありがとうございます。失礼します。以上です。はい、では質問していただき、また質問に答えていただきありがとうございました。ありがとうございます。最後に1人1分程度なのですが、自己 PR を見ていただいてもよろしいでしょうか。はい、はい、ありがとうございます。2番のダニさん、どうぞ。谷さん、マイクをオンにしてください。あ、すみません、田様。私は自己 PR は、絵を描くことができます。作家様、見せてもいいですか？はい、お願いします。はい。はい。これは、お参加所です。あ、すごい。これは船の参加所です。三面図ちゃんと。あ、すみません、佐藤さん、他にあります。あ、これは。友達の顔です。すごい。どうもありがとうございます。でも私の体が丈夫ですから、暑くても寒くても働くことができます。以上です。ありがとうございます。